村人さん、サンタコ、ノルマ達成、マジでどうしたんや。二塁にランナーいたら暴投するのせこい。フルカウントにしたら確定演出。坂本が落球してなかったら一三振だったのに許せねえよ。たまに打たせんと二分落ちするで全球団のカモだから、たまに打たせて4番に固定させ続けとくべき。こいつ村ありすぎやろ。メジャーでやっていけるんか。神は何もしてくれないんやで。200三振ぐらいのペースか。阪神坂本ファールフライを落球して三振、二塁ランナーを後逸して三塁に進めて三振、控えめに言ってすごくね。そんなんジャッキーのは超えられないぞ。自称神、4打席連続三振の阪神の村上よりマシやから。やっぱ去年までやってたんかな。仮に例の彼女が下げマンにしてもいくらなんでも落ちすぎやろ。清宮どころか秋広にも抜かされそう。去年紅白の司会やってた時点で野球舐めてると思ってたわ。明日の第1打席に三振なら4割打者になるで。マジで秋井の波に三振するやんこいつ。これでも来年再来年も年俸6億やし余裕やね。低めなんも見えてないやろ。追い込まれたら確定演出やん。ご視聴ありがとうございました。